何これ？ここに来る途中で見かけたんですけど。これは一から仕込まないと。まずはハウスメイド、掃除だ。掃除は得意です。どうです？決してどうする。じゃあ戻します。戻せるの？ドラゴンだってバレないようにできる？はい、わかりました。よし、ここまで来れば。洗濯だ。次は大丈夫です。桃でノミオを溶かす唾液が出せるんですよ。汚いわ。ビジュアル大事にしろ。次、パーラーメイド、接客だ。お任せください。お届け物です。ハンコください。あ、様？何、どういうこと？知ってる。あなたがたぶらかした体で。ん？寝取られ。ん？インランメガネ。いや、なんか誤解してない？インランって、わかれる。おっとっとっと、下等で愚かな人間にやるものなどない。おい。あ、もちろん小林さんは別ですからね。これで最後、キッチンメイド、料理だ。得意中の得意です。私のしっぽ焼きです。ないわ。え？ないわ。人前で手をつないで変態デートって。照れんな。こうなったらお前を殺してでも死ねー。くぬーくぬーくぬー。はい、小林さんのお口に合います。生理と倫理に合わない。さては小林さん偏食ですね。偏見だ。もういい。毒抜きする手間とかかかってるんですからね。毒ある。宝石機の練習台では。違う、子供の遊び道具。おおおお、面白い。そう、楽しいですね。殺された知り合い本当多いんですよ。酒とか女とか宝石とか。人間と変わらんね。でも私は小林さんだから言います。トールは小林さんが大好きです。食べる気？違います、性的にです。私は女なんだが。あ、あ、こらカンナ、ちゃんと荷造り。小林さん可愛い。この死んだ魚のような目がたまりません。トールさんの変態。なーに、サボってるのかな。この怪物で服が汚れるんですね。劣等種。小林さんの老廃物。え、残ってないな。前にも言ったよね、洗濯物を舐めるのはやめろって。トール、うるさいんだけど。え、あれ、私ってうるさいイメージですか？ごめんごめん。ない、小林さんは天使です。あ、でも神には使えないでくださいね。いいから着てみ。どう？胸が。トールサイズいくつよ？いいです、ドラゴンだけに。つまらんことばかり覚えやがって。どうしてそうなる？じゃあこれは？それは奴隷に刻印するための道具ですね。所有者を示すためです。さあ小林さん、私に所有者の証を。やだよ。なんでドラゴンはみんなこんなにでかいんだ？ん？なんでもない。はじめまして、小林です。あ、どうかした？あの、その格好で歩いてきたんですか？そうだけど。それだと完璧に知女ですよ。え？なんでしょう。にしても、あそこまでするか。ドラゴンって言っても子供なんだな。邪魔。あれもだ。すでにそうですけど。だから、それはコスプレだって言ってんだろうが。もうガンなら脱げ。
たそらけしからん。少女たちは目を伏せるでいいんだ。やめろ、前が見え。いや、おい、貴様金のならぬげ。蒸気鳥の才川だ。わかりやすい説明ありがとう。じゃないわよ、黙りなさい。目立ってる？目立ってるわ。もう可愛すぎるから腹が立って抱きしめたくなる。なんか今日の所長ついてないな。なんと、何やってるんですか？名前シール自分のものに貼っておくんだって。はあ、これでよし。ん、はい、じゃあ教科書の図に従って実験してみましょう。はい。教科書忘れた、見せて。しょうがないわね。このアメリカンゴリラ。なんだと。相手にすんなって。そこの黒髪マサコ。あなた本当は大好きなママがいなくて怖いんでしょ。言えばいいのよ、ママ助けてって。こがき。さあ世紀の瞬間です。なんと、え、あれメイド？箱の中からメイドさんが。打ち合わせと違う。え、翔太君しっかりしてる。ルコアさん役に立てそうにないですね。だったらもうこれしかない。体ね。やっぱり悪魔の叫ばずじゃないか。え、自分で自分の首絞めてますよ。おお、終わり。うん。本物のドラゴンはこんなもんじゃありません。このイベントで限定アイテムが手に入るのだな。そうでやんす。今日はカレーでやんす。甘口か。そうでやんす。ごちそうさまでした。さて今日は負け。どうしました？いや、あの凶悪なトールが人間の言うことを聞くとは、一体何が。早く来い。あ、ずるい。あいつの言う秩序を重んじてあげたんですよ。私がいた世界の種族と同じような格好の人間もたくさんいます。アニメや漫画のキャラになりきって楽しんでるんだよ。トールだって同じようなもんじゃない。私は歴としたメイドですよ。どこをどう見ても小林さんの忠実な性奴隷です。それはメイドじゃねえ。悲しいお話なの。有名だよね。はて、少女は天に登ってその後どうしたんですか。バカ者、それは亡くなったという意味だ。はあ、自分の孫娘を締め殺すとは。死ね。そういうことじゃない。美味しそう。これ何の肉。トール、ケツを見せろ。食欲だけでなく性欲も満たしたいんですか。アホか。はい。やっぱりまた尻尾か。女の子にしか見えんな。かわいい。ありですね。まあカンナさんほどじゃないけど。ぼ僕を恥ずかしめてどうするつもりだ。翔太くん。まあそうなるでしょうね。そこまで。勝者2組。
陛下はやった、勝った。マッチ、マッチ、マッチを変え。これだ。おい、それ早くこっち回して。そっちはいいから、この家で。小林、ロック迫ってんぞ。はい。小林、エラー出たぞ。すぐ直します。小林、こっち手伝え。今行きます。小林ちりにしてやるわ。やりすぎだ、そんなことしたら。すごいね、我が CG いうやつですわ。誰がジジイや。 CG ですよ。私も本気を出すしかなさそうだ。でやれ、おとなしく終焉させろ。さっきこれ、スタッパのミス私にやらせる。裏の娘差し出せとか言ってるロリコンども、ドラゴンの一般的イメージにすんな。